みんな聞こえますか？聞こえたら、ピースをしてください。あ、もうピースしてたわみんな。聞こえますか？始まってますか？あ、聞こえてますね。はい、それでは本日もひまぐまご飯を始めたいと思います。もう出てるんですけれども、本日はひまの家にがっくんを呼びしました。イエーイ、ピース。じゃあ自己紹介をお願いします。イエーイ。ちょっと音量調節できてないので、音量調節も込みでちょっと教えてもろて。あ、待ってか、絵の声がミュート。ごめん、ガク、もうテイク2いいっすか？あ、ピース。あ、今日はそうめん作って食べに来ました。伏見ガクス、よろしくお願いします。よろしくお願いします。23時所属抜けた。ガク、一旦23時所属の方です。今聞こえました。あ、はい、23時所属のものです。あ、23時の方から来ました。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。あのマイクなどなど音量調節あれば今ここでよろしくお願いします。あ、よろしくお願いします。はい、そして、いつもご飯を食べてゲームをしている、おはこちゃん、おはこちゃん、おはこちゃん、頭のひまわりとリボンがチャームポイントのほんまひまわりです。本日もいただきます。よろしくお願いします。しまーす。イエーイ。いや、まさか呼んでいただけるとはですよ、本当に。え、そう、ガクあれだよ、もうここちゃんと全然してないから、のんびりただ食べてるだけでいいから。あ、本当に？そうだよ。もうなんかそんなに、あ、マジか、そんなになんか堅苦しい場所とかじゃないから、何も決まってないし、別にただ一緒にご飯食べようよっていう会だから。もう、じゃあもう本当に気兼ねなくそうめん食べさせてもらおうかな。そんな、あの土下座、あ、土下座じゃないや、土下座すればいいんですか？土下座すればいいんですか？間違えた、間違えた、足崩してもらってね、そう、下正座しとるかもしれんから。いや、すげえ痺れてるんでよかった。あ、よかった、あの、ね、お父さん座りしてもらって、はい、あ、めちゃめちゃわかりやすい、ね、そうしてもらって、そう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 。じゃあ、まあ、早速麺伸びるし、そうめん食べる、今日そうめんなんですね、テーマが。そうですよね、もう夏にぴったりな。え、ちなみにおはがくってそうめんあった？そうめん会過去に何回かあったかな。あ、麺類の時とか。あ、そうそうそう、もうさっぱりそうめん会にしたこともあって、そう、朝配信で。あ、いいね、やりがて。あれ、しかもその俺たちの両脇にあるのは、あれ、これってもしかして、ガク君、これってカルピスウォーター。まさか1年分もらったやつがまだ。そうです、僕らなんとクイズに入賞して、そしてカルピス社様の、朝日飲料様のご好意によりカルピスを1年分いただいたんですね。あ、うわー、そうだった。そりゃもうこのコラボになったらカルピスですよ。いや、そうなんだよ、もう配信も1分前ぐらい、カルピスっすよねって言ってくれたおかげで、今もね、段ボールの箱を開けることができました。ありがとうございます。なんか告知されたらしいよ、ガックも。あ、あのカルピスの例のやつが。そうそうそう、さっき言ってくれてる人いて。そうなんです、実はね、また第2弾としてカルピスの、はい、なんかコラボっていうのかな、あれ、呼ばれたんだよね。作文王ということで、そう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 、一応俺が司会として、うん、で、あの、以前参加してくれたひまわりちゃんとカルタちゃんは、うん、作文を書く側になって、そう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 です。で、王になることができた場合、うん、とんでもないご褒美があるらしいっすよ。いや、もしかしてとんでもないご褒美って。とんでもないご褒美が。あ、ちなみに1年分はどうか分かりませんけれども、いや、そんな、まさか、じゃ2年分になるってことだよね、優勝したら。確約はできないですけども、いや、1年分と同じぐらいか、ね、うん、どうかっていうぐらいのすごいものがね、あの、うん、皆さんに、はい、お渡しできるらしいので、いや、もう喜んでですよ、そんなの、本当にね。でも新しいメンバーも増えてたよね。そうですね、本当に今その2人以外にも、うん、本当にカルピス好きなのかっていうメンツがね、本当にね、ちょっと4名、4名ほどいらっしゃいますけれども。いたいたいた。じゃあちょっとそうめん食べながら話す。そうですね、うん、いただきます。じゃあいただきます。する？あ、いいですね。じゃあガッキン掛け声やっていただきますな。あ、じゃあいきますか。じゃあ、うん、せーのって言っても大丈夫ですか？うん、いいよ。いきますよ、せーの、いっ
いただきます。食べよう食べよう。もう食べたくてしょうがなかった。うわ、そうめんだ。え、ちなみにそうめん何色のやつが好き？俺は普通白色のやつ。え、他に色あるの？あ、今ね、ピンクのやつ今日買った。ピンクと緑のやつ。白もある。あ、え、全部色違うの？1、2個、2個だけ？あ、うん、何束か。あ、うん、なんか1本2本とかはあるのが食べるかします。いただきます。うん、うまい。うん、黙っちゃうな、めちゃくちゃ用意しちゃったから。どんだけ用意した？ちなみにうまいよね、めちゃめちゃ。何人分ぐらい用意しました？何人前か。なんかくるくるってなってるやつ、1人前かなこれ。あー、うん、だからそうめんってめちゃめちゃ入るから、なんか 1.5 人前とか2人前とか作り出した。え、ガックンは？俺は2人前にしちゃった。うわー、食べきれんのかな。いいね。そうめんって結構、そうそうそう、美味しいね。めちゃめちゃうまい。夏っぽい、夏来たって感じすげーあるな、うん。あ、冷や麦かもしれないという情報がありますが。あ、ちょっと待って、冷やこれ濃いな。これ濃縮のやつちゃう？なんかつゆさなくて買ったんやけど、めちゃめちゃ濃い。これストレートタイプとかあるよね、確か。あ、そう、希釈しないといけないやつじゃない？何希釈って？希釈、あの水入れないといけないやつじゃない？4倍とかだと。すごい辛いんだけど。そうそうそう。あ、じゃあ、まあ、水入れないとダメだと思うよ。氷入れるか。氷ね。ぷくぷく。氷持ってきたから。あ、天才。すごい、やっぱそうめんの下に氷ひいてそうめん持ってきた。いや、冷えてんのがやっぱうまいからね。そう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 、やっぱ夏って感じするよ。うん、ちなみにガッくん、はいはい、え、ちなみにちなみに、ちなみにちなみに返しして何ですか？うん、え、なんか今のちなみに返しで忘れた。早ない。そんな衝撃的なこと言っとるわけじゃないんだけど。いや、だってもう衝撃だった、今雷が頭に降ってきた。その健康を左右するレベルの。あの、何のそうめん食べてんすか？何のそうめん？メーカーとかいろいろあると思うんですけど。あー、イボイト、イボイト。めっちゃいいやつじゃん。そう、え、イボの糸って有名だよね、多分。そうめん界の中でもイボの糸はトップクラスに入ると言われてるレベルで有名ですね。あ、へー、あれってイボの糸っていう会社？イボの糸っていう種類なの、うん、そうめんの。確か種類だったと思うけど、それ冷麦じゃないという熱いコメントが。え、冷麦ってなんなん？なんかそうめんとちょっと違うみたいな。え、なんなんが、え、どういうこと？もしかしたらそうめんじゃないけど、でも今の糸ってそうめんじゃなかったっけ？うん。うん、まあ、ブランドなんだ。うん。やっぱめちゃくちゃうまいって。確か今の糸にもたくさん種類があったはず。うん。あとイボの糸調べたら冷麦って書いてありますね。え、待って、冷麦ってそうめんと何が違うのよ？あ、冷麦とそうめんの違いですか？はい、よろしくお願いします。はい、油を塗りながら手を使って細かく伸ばす麺がそうめん、まあ、製法の話ですね。うん、で、平らな板と麺棒っていう伸ばすやつを使って薄く伸ばして刃物で細く切る麺が冷麦なので、製法が違うらしいですね。冷麦の方が少し太いらしい。これは何なんだろう。なのでそれは冷麦さんらしいですね。え、ほっせーよ。でもほっせーほっせーほっせーよ。うっせーみたいになってる。みんなが思うよりほっせーよこれ。あなたたちにはわからないかもね。でも多分そう、わからないかもね。見せてないからね。伸ばすのなんか面白いみたいな。いや、そうめんです、人が言えば。そうめんだよ。え、ちなみにガッくんは？俺はトップバリューのちょっと高いやつ買いました。え、トップバリューってなーに？イオンとかに売ってるやつかな。イオンとかのブランドの、うん、そうそうそう、ちょっといいそうめんにしました。トップバリューっていうイボの糸とイボの糸のライバルってことじゃ。平たく言えばそうですね。そうなんや。イボの糸以外は基本的に競り合ってるイメージがあるんで。そうそうそう。トップバリュー関西にないかもしれん。あ、そうなの。え、トップバリューってスーパーの名前？あ、そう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 、イオンとか。そう、イオンはわかるけどトップバリューわからん。
ないのか。なんだトップバリューって。今の近くの大阪、うん、今の近くの大阪の周辺はなかった。なかった。なんだろうな。スーパータマ、スーパータマでのオリジナルのなんかブランドみたいな。あ、なるほど。タマでか。タマでから高級品が出てるの？本当？そんな感じかな。うん。タマでなのにすげえ高級なやつあるでみたいな。タマでの中の高級ってスーパーの安いだからな。もうちょっと後でトップバリュー調べてみよう。ありがとうございます。ぜひとも、まあ、イオンだったら置いてあると思うんだけどな。ちなみにあれですか、みんなもそうめんで参加してくれてる感じなんですか。んどうでしょう、そばかもね。そばうどんかもね。みんな何食べてんの、コメント聞いてみようか。じゃあ確かに確かに、みんなそうめん、これで誰一人そうめんじゃなかったどうしよう。味噌ラーメンが一番最初に来ましたね。あ、そうめん食べてくれてるって、嬉しい。本当だ。え、嬉しいですね。え、嬉しい。そうめんの比率がチョコやろがいっていう。薄手引っ張られなくて大丈夫だから。あのさあ、はいはい、この間ね、前回の、うん、あのひまぐまご飯であれ食べたんだよ、冷麺、冷やし中華食べたんだよ。ね、あ、うまいね。今の中では冷やし中華と冷麺同じだったんだけどさ。うん、かっくんは違うって知ってた？全然違うね。一番最初の話した時にうんって思ったけども、そうだね、うん、厳密に言わなくても種別が違うかなっていう。それね、あの関西だと、うん、一緒に言うこと多いんだって。え、そうなの？そう、初めて知った。それはひまわりちゃんの、ね、家がとかじゃなくて？じゃなくて、なんかね、あのみんな調べてくれて、うん、そう、そうらしい。関西は同じものになる。お、意外だ、うん、そうなんだ。そう、じゃあ関東の人とか他の人がドヤ顔で、全然違うよって言ったら、そいつの方が恥ずかしい目に遭うわけなんですね。なのかな、でもわかんない、もしかしたら地域の問題なのかもしれない。うん、もうせよでって言われてるから。そう、え、多分。じゃあその状態でひまわりちゃんは、うん、その冷麺はなどんな感じだと思った？あのなんだろう、味は酸っぱいかなるほども、ハム入ってる方、ハム、うん、冷麺一般的に言うとなんかあの白っぽい麺が入ってる方が冷麺で、なハムとか卵とか錦糸卵か、錦糸卵とかきゅうりが入ってる方が冷やし中華っていう、冷やしラーメンかっていうイメージ。今ね冷麺食べたことない。あ、え、ほんと？え、お家でさ、今日ご飯やでって言った時、うん、冷麺出てくるってこと？家に。あ、そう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 、なんか透明な麺でみたいな、白滝ともちょっと違う感じの。家で出てきたこと一回もない。あ、食べたことないんだ。食べたことない。あの焼肉屋さんに置いてるってみんなが教えてくれて、それで、あ、そうそうそう、友達食べてたわってなった。そこでじゃあこんがらガールよね。あ、それも冷麺だし、あれも冷麺だし、どういうこと？こんがらガール、こんがらガールですね。こんがらグエルオスガールさんですね。え、誰誰、こんがらグエルオスガールさん、新しい人さんですね。うん、新人さんデビューしましたからね。オスガール、あ、みんな点ついてたしな、名前。よく見てんな。見た見た見た、食べてみてくださいよ、せっかくだった。めちゃめちゃうまいし、え、おうちで冷麺出るんだ。あー、結構インスタントで作るのが多いのかな。え、透明、なんかすごいゴムみたいな感触、すごい硬いというか、なんか感触が違う、弾力、そう、弾力がなんか違うって聞いたけど。そうそうそう、結構歯ごたえしっかりしてる感じ。ただなんか普通のうどんとかそういう麺系ではないかなっていう特殊な。うんうんうん。あ、韓国冷麺って呼ぶ人もいるんだ。食べてみてくださいよ、めちゃめちゃうまいと思う、ね、食べてみるじゃあ。よろしくお願いします。初めて知ったから。ひまわりちゃんのひまぐまご飯見たことあるわけですよ、伏見。え、何をゆえに？あの、うん、なんか見たいなと思って。ありがとう。確か肉会で、
あのめちゃめちゃ印象残ってるのがあのまあ挨拶とかしてて、うん、で、まあ、聞いてたんですけどあの、まあ、つまみ謝らなきゃいけないことがありますって言っててでつまみ食いしちゃったとあまあお腹空いたらそういうこともあるよなと思ったら半分食べちゃったって言って半分ってモニター前で叫んじゃった半分はつまみ食いじゃないよ、本気はと思ってちゃうねんな、やっぱりこう、うん、がっくんはすごい朝学をずっとやってるからおはがくですその、はいはい、そうそう、おはがくやってるからこうタイミングわかると思うんだけど今その、うん、難しいんだよ、配信始めるのとご飯をちょうど作るのって。あーでもめちゃくちゃわかる。で、うん、お肉とかってさ特にさもう固くなるじゃんすぐ。あ、なっちゃうなっちゃう。だからもう戦いなんだよね、そのタイミングの。7時に用意するよって言われてもお母さんも7時にご飯食べたいって言ったら大概前か後ろになるじゃん。そうだね、確かに大体になるからむずいんよね、その駆け引き。あーで駆け引きで勝てないと踏んだから半分とりあえず食べちゃおうってなったんだ。そう、なんかもうもったいないな、今美味しいのになと思ってたらもう半分なかったね、ちょっとお腹いっぱいになってたもん。あ、意識しないでもう食っとったんや。なるほど。そう、なんか今あ美味しいな、だってもうお腹空いてるし目の前にあるのにもかかわらず食べれない状態が続いて時間も過ぎないしって来た時にはやっぱでもね美味しかったけどやっぱ硬かったよ。うん、硬かったんだ。だからちょっと遅刻した方がいいのかなって。あー美味しい肉食べたいから。そう、なんで肉と駆け引きしてんのか分かんなかった。心理戦だなと思って、うん、いや難しいんだよやっぱり。死んでるんだよな。あ、まあ電子レンジでやると味落ちちゃうけど、まあ、そうそう、温かく食べられるのかなっていう。そうなんだ、やっぱ一番美味しい状態でご飯を食べてあげるっていうのは牛さんもすごい一番喜んでくれるのかなって。そうですね、食べるのが一番の供養を言うからね。あー、うん、そうだね。でも、小学校中学校の時とかでその命の食べ方っていう、うん、なんか DVD みたいなのとかを見たりとかして、うん、やっぱありがとうって気持ちがねめちゃめちゃその時に芽生えましたね。そういう教材見てちゃんと心残るのすげえな。大抵あー、うん、なんか DVD 見れるからいいやみたいな。あー、なんかしっかり殺したね、なんかやっぱりしっかり殺した鶏さんとか。だからもう飼いたくなかったもん、ちょっと田舎っぽい、あのなんて言うんだろうな、森が多いところにいた時期があるんだけど、うん、その時とかもちゃんと鶏育ててちゃんとやったね。でも実際にやってたってこと？そうそうそう、あ、そういう、あの目の前でピチョンってなやったわけじゃなくて、ちゃんとこうごちそうさまでしたっていう形に授業としてあったね。すげえな。そう、だから中途半端にやっちゃいけないからちゃんとやってちゃんと苦しくないようにというか。あー、そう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 、まあ、そうね、痛くないように。でもそれで女の子とかが涙ブワーって流しながら、まあそうだよ、食べるんだけど、でも今それねすごいね、うん、心に残った。あー、だから命の大切さが ねもう本当に良かった。うん、うん、だってそういうのが毎回繰り広げられてるわけだもんね、僕たちの預かりじゃないところ。そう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 、いやだからすげえな。そっから割とその食への見方が変わったかもしれん。うん、あ、最初なんだこの授業最低じゃねえかって思ってたから今。そうだよね、そう、殺すのを見させるってなかなかに残酷だからね。そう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 、でも確かにすげえ授業だな。うん、うん、あるかも。がっくんある、そういうの。俺は全然そういうの見てなかったな。ただ食べ物は大切なんだなっていう教えられ方をしたので、うん、なんか基本的には食べ物は無駄にできなかったですね。もう無理してでも食うって感覚だったんですけど、ただファミレスでバイトしてたことがあって、うん、でファミレスでバイトすると感覚が変わるんだよね。もう絶対捨てなきゃいけないから食べ物を。あ、そっか、みんな残してくもんね。そうそうそう、うん、たまにもう完全に誰も手をつけてない食べ物もあって。え、そう、何か分かんないけど。え、新品ってこと？そうそうそう、お腹いっぱいだったんかな、かな、もしかしたら、うん、でもそれも破棄しないといけないからもう泣く泣く。いやー、もったねーって思いつつね、ちょ食べちゃいけないんだ。そうそう、あ、そうそうそう、そうね、洗い場で食べてるのもなかなかあ、そうなんだ、よくシュールな光景になっちゃうから。うん、よくコンビニとかで廃棄はなんか持って帰るってさ言うじゃん、持って帰っていいよみたいな。場所によるらしいけど。そうだね、うん、ただなんかその捨てることによってやっぱり大切にしなきゃいけないなっていう感覚は
見られたかな。てかファミレスで働いてたんだ。そうそうそう、意外だったんだけど。本当に、うん、ウェイターと皿洗い交互にやってた。ウェイターって あの電子パッドみたいな持つ人。あ、そうそうそう、ご注文なんかっつって。おお、いいな、ガックンが来てくれたらなんかちょっとニコニコしそうだな。本当にピッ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 ってやって繰り返します、繰り返し繰り返してたってこと、メニュー。よく見てんね。あと繰り返してたってなかなか言わんけどな。いいね。ひまわりちゃんはなんかやってた？なんかスーパーのバイトしてたよ。おお、どうだった？あ、なんかやばかった。聞かない方がいいやつ。あ、思い出してた。あ、思い出してた。ヤンキーめちゃいたのかな。怖いな。いや、思い出してた。なんか店なくなってた、いつの間にか。いや、なくなってたって何。いや、なんか消えたの。消えた消えた。ドリームクラブどうなってんの。ドリームクラブ、そう、ドリームクラブではあった。そんなあったんだ。気づいたらもうさらちになってたんだ。すげえな。そう、シフトなくなってその次はさらちになってたわ。マジでドリームクラブじゃん。そうそうそう、まあでもね、そういうこともあるよなって思いつつ。ないよ。いやスーパーってほら建て替え激しいからさ。激しいけど翌日はないよ。そうそうそう、だってね、しっかりイオンとかはさ大きいからあれだけど、こ、うん、じんまりした地元のスーパーとかはもうすぐよ。ワンコロ、うん、ワンコロでワンパンで潰されて僻地になっちゃうんだ。そう、すぐ大手企業にさらわれてしまうから。そう、やっぱ3年後ぐらいね、なんかでっけえビルが建てたりするから、やっぱり。あ、なるほどね。そうそう、やっぱ難しいね。久々にその近く通ったら何できてた。え、本当にイオンみたいなんできてた、デパートみたいな。あとマンションだね。本当に潰されてる。そう、いや、せちがらいよね、やっぱ。なんかよくさ、ね、商店街とかでも地元戻ったら閉まってるってことない？シャッター商店街、シャッターだらけみたいな、うん、でもひま、あの雰囲気好きなんだよな。商店街全然さ愛着ないけど、うん、商店街の雰囲気好きなんだよね。わかる、なんか独特の空気感があるよな。うん、最近は全然行かないけど、お祭りとかじゃないかな、一番賑やかなのって。あの辺りとか結構なんか出店とか出たりとかしてすげえ盛り上がってるイメージがある、商店街系って。お祭り？あ、そうそうそう、なんかお祭りのなんかその通るラインになってて、商店街が、あ、そこでなんか活性化するみたいな、地元の祭りみたいな。あ、そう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 。あ、いいね、夏だからね。うわ、商店街やっぱいいな。あ、うん、ラムネとか飲みながら歩きたいよな。うわー、いいな。小学校の子とかが浴衣着て、お母さん金魚すくいしたいって言いながらこう通るの、うん、いや想像つくな。やっぱ夏、そして夏といえばカルピス、飲ませてもらいます。あ、いただきます。やっぱピースですよ。うん、うん、そうなんだよな、かなりピースですよ。やっぱ 何でもあるんだカルピス。お祭り、お祭りってさ、ヨーヨーとか金魚すくいとかしてた、ガックン。あ、やってたやってた。え、どっち、どっち？ヨーヨーかな。あ、ヨーヨーか。え、金魚持って帰れない家だったってこと？金魚は多分殺しちゃうなと思って許可してもらいました。あ、なるほど。あ、世話見れんから。え、それ、え、小学校の時とかそれ、うん、自分で世話できないなと思って自我持ってたってこと？いや、親に止められました。あー、やっぱそうなんだ。ひまわりちゃんのとこどうだった？もう大量魚。文字通り救ってたんだね。救ってたし、救ってたよ、ちゃんと最後まで面倒見てたよ。え、すげえ、あ、すごいな。いや、なんか酸素とかないと死んじゃうからさ。いや、うちね、おばあちゃんとかがめちゃめちゃグッピーとか育ててて、水槽めちゃめちゃあったの。めちゃくちゃいいじゃん。そうね、なんか住むに適してるんだ。そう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 、でこうやっぱ金魚すくいの金魚さんってね、弱ってるやつとかがすくいやすいんだよ。あー、そうだね。そう、だからあえてそこでいっぱい弱ってるやつだけをこう救出してって、でこうめちゃめちゃ持って帰る最中ももう弱いから沈むんだよね。あー、そっかそっかそっか、なんかかわいそうとか、早く帰らなきゃと思って帰って、おばあちゃんにこれって言って見せたら、はいよーとか言って。おばあちゃんももう慣れてんだ、毎年のことだから。そうそうそう、でも今結構兄弟多いからみんな持って帰ってくるから、うん、難しいんだよね。
すげえな。そうそうそう、本間家すげえな、みんな金魚すくいに長けてるんだ。そう、みんな弱い、しかもみんな弱いの持ってきた、みんな弱いの持って帰ってくるちゃんとすくえるやつ弱いのしかないから一家で救ってんのすげえな。そう、でもなんか金魚ってね、ヒラヒラしてるやつと鯉みたいなになるタイプと2種類が、鯉みたいなやつ、鯉みたいになんか、うん、ああなるタイプと金魚みたいな、デメキンっていうのかな、あー目ん玉でかいやつみたいな。そうそうそう、で目ん玉でかいやつはあんまおらへんね。あ、そっかそっか、そのあたりは元気だからみたいな感じで取れないんだ。うん、取れへん。てかすごいな、もう一回も夏じゃあずっと金魚見れるわけか、本間家。夏というかもう年がら、ね、年がらうちで金魚すくいできるレベルだけどねお店できるじゃん。そう、だから金魚の病気とか金魚のこと詳しくなったね、ちょっと。あ、そっかそっかそっか、たくさんいるからどうしても病気になっちゃう、答え出ちゃうもんね。そう、難しいんだよ金魚って、案外。そうなの、うん、案外病気する。屋台出るくらいだから。あ、そうなの。いや、屋台出るのちっちゃいもんな。あー、そっかそっか、大きくなってないから病気になりにくいんだ。てかマジで金魚ガチ勢だな。いや、全然ガチ勢じゃないよ。おばあちゃんがおばあちゃんがガチ勢だよ。グッピーガチ勢グッピーガチ勢って何？グッピー知らない？あ、知ってる知ってる、あのなんか一応熱帯魚枠に入ってるちっちゃいやつ。そう、あれすぐ死ぬよ。え、なに残酷に言ったけど、そんなすぐ死ぬの？いや、ほんとだ、それぐらい弱い。弱いんだ。そう、だから温度調節とかいるの。あー、うん、なるほどね、うん、お酸素とかもちゃんと気をつけてあげないといけないんだ。そう、だからめっちゃ繊細にこう扱ってないといけない。あ、だからグッピー扱うのうまいから金魚もいけちゃうんだ。そう、金魚はもうすごいね、もう温度とかあんまなくても死なん。あー、そっか、温度気にしなくてもいいから熱帯魚に比べるとなんだ。そう、熱帯魚はもう旬頃になっちゃう、本当に気をつけないと。いや、本当にあのそれぐらい、あのはっきり言っとかないと、マジでそう、うん、あのそんなすぐなんだ。温度がさ、ちょっと本当に一瞬ミスると、うん、もう全部浮いてるよ。なんで自然界生きてられたんだろうな、そいつら。え、自然界にいるの、グッピーって。多分いるんじゃないから、熱帯魚だから、どっかからか出てきたと思うから。え、すげえな。え、熱帯魚ってそうなの？多分そうなんじゃないかな。どこにいた？え、ハワイとかかな。いや、あんなの生きれないよ自然界で絶対。そんなレベルで繊細なんだね。だって台風とか雨降ったらもう死んじゃうよね。あ、熱帯にいるからまあセーフなんだ。熱帯にいるから、熱帯雨林とかアマゾンとか、あのあたりかな。アマゾン、アマゾン、アマゾンって、あ、あの似合って笑ってるマークの方じゃなくて、森の方。ああ、そうそうそう、森の方か。森の方で届く方じゃなくてね。あ、そう、うまいな。ほどく方、二ほどきする方じゃなくて、そうね、川が流れてる森の方だね。あ、アマゾン、わかったわ。あ、本当に？ゾウとかいるとこでしょ、ゾウさん。まあ確かにそうですね。アマゾンゾウみたいな。言いたいだけ感あるけど、まあそうですね。いや、で、だよね。え、ガク、もしかして興味ある、はい、アマゾンに。いや、ないことないけど、まあそんな興味あるかと言われればだけど。え、逆にあるんすか、ひまわり。いや、めっちゃある。本当に？わかってなかったのに、さっきまで。そう。何に興味あるんですか、アマゾン。アマゾンは、うん、え、だって何かわからないものいっぱいありそうじゃない？あ、確かに。だってさ、森ばっかじゃん、うん、絶対なんかもう見たこともないような虫とかトカゲとかさ、動物絶対いるじゃん。あー、でも言われてるね、まだ未開発の土地があるみたいな。そう、だからもうワクワク止まんねえ、オラ多分そこ行ったら。あー、でも残念なお知らせがあります。あ、え、はい。あの、ゾウはいないらしいです。え、アフリカゾウと勘違いしてる節があるらしくて、森に確かにゾウはいないですね。アマゾンじゃないのか、じゃああれ、夕方っぽい背景にさ、ゾウとかシカとか、こう弱肉強食の世界が広がってるあれってアマゾンじゃないの？サバンナかな。
あ、サバンナ。サバンナかな。サバンナか。サバンナって何、国？サバンナは国みたいなものかな、確か。日本みたいな。あ、なんかサバンナのなんか保護地区みたいな感じであって、そこにアフリカのサバンナ、アフリ、言ったらあれか、アフリカの中のサバン、アフリカ圏サバンナ市ってこと？平たく言えばそうですね。そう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 。なんかそっちの方が興味ある。すごい頭良くなったわ。ありがとう、ガッくん来てくれて。なんか2種類か3種類くらいですけどね。大抵リスナーさんが教えてくれてるから。ありがとうございます。なんかそういうウーマと、ユーマとかそういうなんかこう、うん、知らない未確認飛行物体とか好きなんだよね。ワクワクするから。あー、でも確かに確かに。知らない獲物とかね、うん、なんかやってみたい感じありますよね。そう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 。すげえ昔になんか UFO を呼ぶおまじないみたいなのがあったらしくて、え？なんか屋上に行ってとある呪文叫びながらベントラーって言うと UFO が来るみたいな。え、もう一回言って。え、屋上に行って指を加える？指を加えてベントラーだったかな。手をつなぐか指加えるかどっちかだったけど、そうそう、ベントラーベントラーって言うとなんか出てくるらしい。え、そのベントラーっていうのはユーマの人の言葉ってこと？つながる言葉かもしれないですね。なんか友達になろうよって意味かもしれない。え、友達になろうよって意味なの？何ベントラー。え、そうなの？え、やる？やるって何？やる？ライバー集めてやるか。え、やろうよ。え、宇宙人と友達になりたいライバーいるでしょ絶対。いそう、うん、じゃあちょっとエニから屋上あるかわかんないけどやるか、うん、うん。じゃあ UFO 呼び寄せてね、日本に一大ムーブメント起こすんでよろしくお願いします。ここから始まるんで、日本新聞乗るよみんな。ここのね配信はね、この時が発端なんだよって言われるよ。もうコメント欄も載るよ新聞に。うん、冗談だと思ってるでしょ。やっぱ本当に呼びますからね UFO。 え、どうする、来たら本当に。え、本当に映ったらすごいな。ねえ、どうしようか。友達になる、それともなんか技術提供してもらう。いや、技術提供だね。ああいや、それはもう、うん、俺がエイリアンアタックみたいになんか光線銃撃ったら人が溶ける銃もらいたい。あー、いいね、セインズローみたいな。あ、そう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 、銃銃みたいな。それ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 、いいね。どうする UFO エイリアン来たら。友達になる、とりあえずコラボしてもらう。あー、コラボするの。コラボする。じゃあ、あれ、じゃあ俺が宇宙人やるわ。俺が宇宙人やるわ。ああ、今宇宙人やる。あ、マジで。じゃあいいですか。じゃあ、はい、今日お越し、ひまぐまご飯にお越しいただいたら宇宙人さんです。よろしくお願いします。ああ、バミューダ星雲から来ましたエイリアンタロウです。ひまわりちゃん、今日は呼んでくれてありがとう。ありがとうございます。そんな、宇宙人軍じゃなくアンタロウさんですか。アンタロウです、はい、アンタロウさん、今日は何を食べてるんですか。今日は近所の牧場から取ってきた牛を丸ごと食べたいと思います。怖い、命の食べ方始まった。そこで繋がるんだ。授業授業授業で、うん、実際に牛を取ってどういう感覚を味わうのかなっていうのをやってみたいと思います。あー、え、どうしてさ、どうした、声はどうしたの今。宇宙人の声はどうした。あー、そんな感じです。え、はい、それどうやってやってんの。ガックンじゃないかと思った一瞬。うん、ボイちゃん、これあの喉にあのこう 手をなんかこうやって、なんか死闘みたいな感じで動かしてる、うん、喉を。死闘首都食べ物の喉をなんか、うん、交互に触りながら喋ってる。へえー、あ、ドラミンゴ。あ、そうですか。あ、なんか いい感じ。そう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 。宇宙人ボイス。なんで宇宙人コラボしたくなったりしても呼んでください。ありがとうございます。エイリアン太郎でお邪魔させていただきます。エイリアン太郎、よろしくお願いします。お願いします。いや、
ぐっくん食べてもらって、食べてへんやろまだ、うん、あ、じゃあいただきます。うん、全然食べてください。ですね、みんなからねフォーム募集でお便りをね実は募集したんですよ。こんなねだらだら喋ってるんですけれども、そのお便りもねなんつうか読んでいきたいなと、いいですね、思いますよ。一応ね学校にも共有してるので、うんうん、気になったところがあれば読んでもらえたらなと思います。じゃあひなから呼ぶので学校はまだ食べててください。ありがとうございます、うん、はいはい、どれにしようかな。じゃあこれでいきましょう。うん、なんかちょっとお悩み相談っぽいくはなるけど、お、いいですね。はい、じゃあ、ハンドルペンネームゆうちゃんさんからです。ゆうちゃん、ゆうちゃん、ありがとうございます。ひまちゃん、がくくん、こんばんは。受験生ですか。最近本当にやる気が出ません。お二人はやる気がないときはどうやる気を出していますか。難しいな、やる気な。どう、がくんの聞きたいな。ひま、俺はやっぱり体を動かすかな。え、ジムってこと。ジムもめちゃくちゃありですね。でもジョギングがいいのかなと思ってて。走る。そうそうそう、走るっていうのだけじゃなくてもゆっくり歩くだけでも全然なんか気持ちが落ち着いたりとか、うん、改めて考えるのとか、そう出たりするから、うん、おすすめはでも歩いてるだけとか走ってるだけだとそんな彩りないと思うから、うんうん、自分の好きなライバーの配信を聞きながら歩くと、うわ、そう結構気づかない間にストレスなくなったりとか、あ、いいね。そうそうそう、でそれが終わった後に勉強に行くと結構集中できたりする。いろいろスッキリしてるから。あ、その外出るまでの気力がない場合はどうしたらいいですか。外で気力がない場合は推しの配信を聞いてモチベを上げる。あ、なるほど。え、ひまわりちゃんはどうすか。ひまわりでも似たり寄ったりかもしれない。好きな食べ物とか、朝起きれない時もやる気出ない時も朝に美味しいものを持ってくるとちょっとやる気出る。あー、ご褒美関連はいいですね。確かに、そう、ご褒美関連、うん、じゃでもマジで窓開けることも嫌な時ってあるじゃん。ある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 。もうそういう時はでも今寝るに限る。もう、あ、寝ちゃうんだ。うん、もういくらでも寝ていいと思うんだよね、そういう時で。でも寝れないじゃんね、やらなきゃいけないみたいなね。受験とか特にそうじゃない。な、気になっちゃってぐっすり眠れないだろうからね。え、ダックン、あ、ダックンじゃない、ガッくんって大学生、大学とガックン混じった。ガックンだ、誰で、ほんとダックかなと思って自分の置ける最大限のダックを表現しました。あ、ダック、ありがとうございます。はい、七面鳥やられる前のあのダックを表現しました。いや、怖い。そこも繋がってくの。命の食べ方よろしくお願いします。よろしくお願いします。ガックンは、はい、大学生。そうですね、大学生ですよ。っていうことは受験したってこと。そうだね。あ、受験の時辛かったこととかある。やっぱ集中力が続かなかったから、やっぱその時に運動するっていう頭がなかったから、うん、ずっと曲を聴いてたね、本当に。なんかモチベの上がる曲とか BGM を流しながらずっとやってたね。曲ってさ、すごいよね、うん、音楽ってね、マジ世界救うと思ってて。あ、でもわかる、壮大かもしれんが、なんかさ、うつ曲みたいなあるじゃん、こうちょっとしんみりした曲とか聞くと、うんうん、今まず一日中それになっちゃうんだよね。あ、もう飲み込まれちゃうんだ。もう完全にね、もう、頭の中にもう洗脳ソングよ、それは。もうじゃ聞かない方がいいね、じゃあね。今明るい曲とかだから、もうダブステップ EDM 回しまくれ、もうずっと。たまにそれ聞いた時はどうなるの。え、もうずっと、はい。あ、そんな上がるんだ。上がる、そう。でもずっと、はい、うん、極端なんよ、すげえな。そ、あ、でもね、あれとかもそう、テレビ見た、テレビの映画とか、うん、もう、あの悲しい映画見ちゃうと引きずるタイプ。あー、じゃあ悲しいの見れないね。あの、ペットが死ぬやつと、あ、動物が死ぬやつと、 あの子供が病気になってなるやつと、彼女が病気になって彼氏と別れて死ぬやつもきつい。結構、え、もうなんか別に家族とか、うん、
なんかそういう立ち位置の人、まあ言ったら彼氏とかいなくてももうなんか落ち込んじゃう、うん、誰も死んでないし周りに誰も何もならないけど、うん、もうすごいガッてなる、うん、その状態で EDM 聞いたらめちゃめちゃハイにならないの？いや、あ、確かにね、それやったことない。もう聞くっていう頭がない、それになったら。あー、ちょっと無理して聞いてみてほしいところあるね。ちょっとやってみ、実験、人体実験を自分で行います。じゃあ聞き方は聞き覚えがちょっと悪いけれども、そうですね、開始します。どうなったか教えてほしいです。はい、術式お願いいたします。ありがとうございます。ということです。まあ無理せずね、はい、音楽とか、ね、好きなことすることってことでいいかな。じゃん、結果的に ね、うん、まあ、うつ系のやつは受験シーズン聞かないようによろしくお願いします。そうだね、やっぱ明るい曲がいいかもね。うん、自分の好きなね。もし聞いてしまったら EDM 聞いてちょっと試してみてください。もう EDM はいいぞ爆上がりするのもよくわかんないんだけどな。 いいぞ本当に、今日から俺はみたいな気分になるよ、めちゃめちゃ往年の名作みたいなね。はい、よろしくお願いします。そう、なんかそうめんのさ、こがっくんかな、はいはい、選んでくれた。あ、うんうん、これじゃあ読ませてもらおう。うん、じゃあお願いします。はい、ハンドルネーム長谷川健一さんが書いてあげました。健一さん、ありがとうございます。自分にとってそうめんはお中元でもらうイメージでした。一束に、うん、数本色付きがあり、兄弟間でよく取り合いをしました。お二人は色付きのそうめんご存知ですか？はい、確かに見たことあるし、なんなら食べてるもんね。うん、ピングイの食べてる。この色付きのやつで結構喧嘩した話とかよく聞くんだけど、本間家ではどうでした？え、全然ピングいっぱいあったよ。あ、いっぱいあったんだ、そんなに、うん、あ、じゃあ喧嘩することもなくなんだ。ない、なかった。よく聞くのはなんか緑とかピンクとか数本しかないから、それをどう取るのかで喧嘩なったりみたいな。なんかでもさっき冷麦とかいろいろ聞いたから、もしかしたらそうめんを食べてなかった可能性ある。あー、うん、冷麦だったみたい。まあそうめんみたいなもんだけどね。そう、それかもしかしたらお母さんが全部ピンクにしてた可能性あるなあの子たち見てないわね、早く早くやっちゃってやっちゃってって。そうそう、食紅、もしかして合成着色料で育ったのか今もしかしてだからあの着色料系列があったらもしかしたらそうかもしれない。青色1号と黄色1号がなんかお互いに置いてあったら、あ、合わせたらピンクだみたいな。うわ、それそしたらピンクにしてくれてたかもね。いや、お母さんならやるわ多分めちゃめちゃ優しいお母さんじゃん、喧嘩しないように。あのやっぱ多い家族とかはね、やっぱ取り合いになるの分かってるから、何かしらでかさ増ししようとするんだよね。あ、そうなんだ。ハンバーグとかも豆腐が入ってたりとか。あ、いいね。でもね、とかこう多分そんなに気にならないと思う。かさ増し、うん、めっちゃ美味しかった、うんうん、伏見家ではね、喧嘩なったこと実はないんですよね、うん、なんか譲ってくれたし、俺もなんか譲るみたいな感じで。確かになんかガックンの喧嘩なさそう。ガックンって怒んなそう。何したら怒るんだろうって感じ。何したら怒るんだろう。なんだろう。パチンコか。自分の食べ物。ああ、うん、パチンコで激アツ演出外しまくったら切れるかもしれない。だこれや。バッ。次だ。ポチ磨く来た。来たって言うな。服装もちょっとそれっぽいじゃん。ちょっと演出来たんかと思った。パチンコやってそうなのに。あ、そうなんや。伏見がクリーチになっちゃうかな。え、ちなみにちょっと外れちゃうけど、パチンコ、ガックンの兄弟とかその家族もやるの？うん、いや、全然もう俺だけっすね。へえ。たまたま本当にアプリとかなんかゲーセンあるの見てやってみた感じだから、全然関連もなくて。あ、そうなんだ。出会いは、うん、確かだけど、うん、池袋のゲーセンに行ったんですよね。池袋、はい。そうそう、ラウンドワン。そこに、化け物語のパチンコがあって、はいはい、試しに打ってみたら、あ、これ、面白いってなって。だから、化け物語に合わなかったら、多分パチンコやってなかったかもしれない。今も置いてあるのかな。あ、そうなんだ。池袋のラウンドワンにはあるのかな、まだ。今も置いてあるのかな。
置いてあったらぜひとも遊んでくださいよ。店舗名まで出ちゃったもんね。池袋、はいはい、池袋はいっぱいあるからゲーセンね多分。確かね。あそこのラワーはいいんだ本当に、うん、あそうなの、はい、もうめちゃめちゃ楽しいしエアコンすっげー効いてるから、はい、よろしくお願いします。俺のもうホームなんで、はい、俺の庭池袋庭なんで、池袋めちゃめちゃ俺の庭なんで、うん、あ池袋で困ったらいつでも呼んでくれよな、まあ、いいよね池袋、いいよね、わかる。今も池袋好きだよ。あ行くんだ。うん好き。池袋の台東のゲーセンとかね、なんか若い子多いよね。あそこ楽しいよね。うんうんうん、とかね、たまに臭いところあるけど。臭いって何？なんか臭いゾーンあるんだよ、ね、池袋たまに。なんか何個か。なんでこんな臭いんだろう。やべ、俺池袋のこと何も知らなかったかもしれん。庭っていうの撤回します。夜ある。そうなんだ。なんか、知らなかったみたいなとこある。そんな臭いとこあるんだ。でも、あもしかしたら池袋だけじゃないかもしれない。新宿とかもあるかもしれない。そんな臭いところいっぱいあんの。いや、今東京、東京に限らずだけど、その部分部分に臭いゾーンがある。そんな多いの？でもなんで臭いのかわかんない。別にゴミ置いてるわけじゃないだろうし。あーでもまあ変な臭いのあるよね。でも様子がおかしいなと思いつつ、今度ちょっとラウンドワン行ってみようかな。あよろしくお願いします。じゃあ皆さんも行ってみてください。楽しいのでお願いします。そうめんの話からパチンコの話になったわ。楽しいのでいいんす、はい、じゃああと1個ぐらい読むか。あそうですね。ガク、これは選んでるやつ。あ、じゃあ、俺読もうかな、うん、せっかくだから、はい、あ、ありがとうございます、うん、ハンドルネーム、原ゆりさんからいただきました。原ゆりさん、ありがとうございます。ひまちゃん、ガックン、こんばんは。こんばんは。大好きなお二人のコラボ、本当に嬉しいです、うん、ありがとうございます。最近暑くなってきて、そうめんはもちろんですが、私の家ではかき氷ブームが起きています。今年は単に、シロップをかけるのではなく、冷凍のフルーツを乗せるなどアレンジを加えたかき氷に挑戦しようと考えてます、うん、もしお二人の好きなかき氷の味や食べてみたいかき氷などがあれば参考にしたいので、ぜひ教えていただきたいです。今後厳しい暑さが続きますので、どうぞご自愛ください。ご自愛ください。ありがとうございます。かき氷だって。どうですか、なんか、ね、自分の家でのかき氷でこういうのやってるとかあるかい？あと何のシロップ？いちごしかなかった。俺逆にメロンしかなかった。え嘘。シロップ、シロップシロップ。でも家のかき氷さ、美味しくないよね、うん、あんまり。あーそうだね。なんでだろう。ふわふわのやつとか食っちゃうとそうなんだよな。え、お祭りでもさ、美味しくないやつと美味しいやつあるよね。分かれてる。確かにシロップの話なのかな。あれ、なんなの？か、氷がうまいとかなのかな。アルプスの氷使ってるとかなのかな。え、氷の問題なんだかな。今熱いコメント、うん、シロップって全部同じ味らしいよね。それ本当なの？噂？なんか着色料だけらしい。お母さん。お母さん。そうなん。でも味するよ、イチゴの。らしいわよ。でもあれは錯覚だからね。実際にはメロンもイチゴもあとブルーハワイも全部同じなのよ。マジップ？それ。マジップよ。ガチップなのかな。信じられない自分が。ウィキペディアで書いてあった、うん、うわ、ウィキペディアはガチかもしれん。確かに、うん、あ、匂いが違うのか。あ、でも聞いたことある。ご飯ってほとんど匂いで食べてんだって。美味しさとか。あ、なるほどね。確かに鼻詰まってる時とか味わい全然違うもんね。そうって聞いたから、それかもしれないね。じゃあ鼻詰まんで食べたら、じゃあ全然あれなんだ。ってことはもうご飯何でも言えそうだけどね、似てるもん。そうだね。多分アボカド醤油かけて食べたらマグロっていうのと同じやね、多分。プリンに醤油かけたらウニみたいなね。そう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 。ちなみに家でだとどうですか？なんかこういうのやってるとかある？なんか。え、こういうのやってる？ああ。フルーツとか。なんかうちの犬は氷食べてたね、その余った。やってることが斜め上だった、うん、犬に食わせてた。みんな食べるじゃんね。じゃあ犬がつって乗ってくるじゃん。だからそのシロップかけない、何もかけないやつを犬が食ってたね。犬かき氷食べてた。そう、猫は食べないから、猫はチュールちょっと凍らしたやつみたいな。あ、それも凍らせてくれるんだ。そう、夏バテ防止にね。うん。
めちゃめちゃ面白いな。喜んで食べてた。めちゃめちゃやっぱこうみんなで一緒に食べてるっていうのがいいのかなって思うよね。うん、いや優勝だわ、うん、かき氷みんなで食べてる構図めちゃめちゃいいもんな。猫もでしょ、こうさ一つのさ、ガクンとヘマが今こう食べてるとこの机みたいなんでさ、こう家族パッて揃ってさ、うん、かき氷できたよって言って、はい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 、おかわりっていう光景いいよな。クラナドだわそれは、うん、いやな泣きたくなっちゃう。でも美味しくないんでしょ。美味しくない。全然美味しくない。別に美味しくない。みんなで食ってるのがいいだけで美味しくない。そうそうそう、それだけで美味しい。あっちゃ美味しいんだね。そう、なぜか美味しい。いやでも確かに美味しいんだよな、みんなで食ってると。あれだろうね、氷のきめ細かさとかがあるんだろうね。なんかふわふわするかき氷機みたいなのがあるから、それ使うと全然違うかもね。いやでもかき氷ってさ1500円とかするじゃん、うん、東京のお店、高いお店とか行ったら。あーするするする、結構しっかりした値段ね。いやでもさ、でもかき氷にね、うん、そんなお金かけれないって思っちゃうタイプなの。なんか舐めてる、ね、ちょっと多分今昔の感覚が抜けない。うわここのお祭り300円高えかき氷って思ってたからさ。あえ、じゃあうまいかき氷あんま食べたことない、ふわふわしたやつとか食べて、おごってもらったことしかない。あそう、でもね絶対うまいの分かってるし、うん、1500円は元することも分かってる、素材はめっちゃいいのとかも、だけどねまだ許せてない。某同期の剣持とやがあのかき氷めちゃくちゃなんかバカにしてたんですよね。なんかそんな高いかき氷なんてうまくないですよみたいな。ああ、某剣持さんが、はい、某剣持さんがで、うん、タリーズだったからのかき氷食った時に、うん、めちゃめちゃ幸せそうな顔して全部平らげてたからね。舐めてたって言ってました。とうやか、うん、某剣持もそうなったから多分ハマると思います。やっぱ一回食べてみたら、はい、うん、変わるのかな。こう食べたことはあるけどそんなに高いなって思いつつ食べてたから、もしかしたらあるかもしんないね、うん、いやぜひともぜひとも、なもしハマったらなんかこうふわふわするかき氷作れるマシンとか売ってるんで、うん、普通のかき氷のやつと違って業務用。あそうそうそう、いやあの普通に確かドンキホーテル売ってた。ドンキホーテル、そんな情熱価格でそんなものが、うん、情熱価格で買えるんです。ありがとうございます。え、見ドンキホーテ見に行こう。何でも売ってんじゃん。そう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 。もう直接卸し売りしてた、テレビ見てたけど、なんかそのかき氷会社の社長さんがこれいいんですよっつって、社長さんがよし分かったっつって。そうそう。ちなみにかき氷は僕はカルピスの原液をかけるといいと思います。あ、出たカルピスの原液。なんか今もねあの凍らせたやつをね、うん、シャリシャリする。ツイッターいいねしたよ。なんかな、誰か個人の人だったと思うけど、いやいいよね、うん、いやいいぞ。そうカルピスやっぱ合うんだよな。合うんですよ。しかも CM やってるしね今。あ CM やってんの。テレビうちリビングだから全然見ないや。俺もネット回線じゃない、テレビ線繋がってないんであれなんですけど、今CM やってるらしい。あ、そうなんだ。え、ガクンテレビ見ないだ、見ないとかないのか。あ、そうそう、もう線がないというか、もうモニターにしてるから、そうですね、サブスクリプションで生きていくことに決めちゃったから。そう、あ今ネットフリックスしか見られないから。テレビ見ないよな。そうそう、見たくてもなんかそう、そういうところで見ちゃうね。あ、そうなんや。テレビ回線繋がってないとかあるんだ。てか、あ、そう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 。そうなの。そんなの大丈夫？特定されるレベルじゃないの？そんなテレビ線繋がってない。結構あるものなの？テレビ線繋がってないって。まあまああるんじゃないかな。テレビ線がないと安かったりするからね。あ、そうなんだ。そう、なんかでかいやつが欲しくて、そう、そういうやつに変えちゃいました。え、あ、そうなんや。テレビ線ないとこ安い、テレビ線ないところでいいんですけど、ヘマもそれでいいわ。DMM のモニターとかでね、俺買ったやつは。あ、そうなんだ。そうそう、なんかでかくていい感じだったから。いやもう家賃高いから、東京全部。あ、そうだね、確かに死ぬよ本当に。お無理なさらずというところで、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあお次はですね、もう一つね、はい、実はあのー、
あるんですよ、コーナーが。あ、マジですか？はい、ちょっとね、こちらもお便りと一緒に募集させていただいたんですけれども、いきますよ。ほい、はい、こちらでございます。うわ、来たな。最近やった怖い話ということで、そうめんある程度大丈夫ですか、がっくんさん？これはもう全然、うん、大丈夫、受け入れました。今もキュウリ食べました。はい、ちょっと添えてあったんだ、いいですね。添えてありました。こちらはですね、暇的に別にひまぐまご飯で怖い話をやることはなかったんだけど、がっくんといえばなんかホラーなイメージ今あったんだよね。あ、本当に？そう。え、なんかホラーゲームやってない？めっちゃ。あ、ホラーゲームめちゃめちゃやってるね。そう。怪異症候群とかね。そう。しかもやっぱ夏ということで、第一発目、うんうん、やっぱがっくんやし、夏、がく、ホラーってことで募集したんすよ。繋がりが、そうですね、そうそうそう、ありがとうございます。なんかさ、真ん中に市松人形を置いたんだけど、ガックンとちょっと服に、なんだろうな、シンパジー感じだよな。ガックンとちょっと被ってるよね、今日なんか。これね、嬉しいこと起こりそうですね。名前なんていうの？あ、伏見っていうらしいです。あ、名前も一緒、奇遇で。下の名前教えてくんなかったです。はい、ナンパの男嫌らしいんで、上の名前だけ聞きました。なるほど、ありがとうございます。やっぱそこら辺は、ね、特定されるのでやめてください。そうですね、はい、C で。C で。一応募集したんだけど、募集した以外に、はい、これちょっとガックンに言ってなかったんだけど、あ、はいはいはい、ガックンの怖い話ってある？ちなみに。あー、なるほど。俺が聞いてめっちゃ怖かった話と自分で体験した話、どっちがいいかな、うん、じゃあ体験した話がいい。落ちなくていいよ。あ、本当に、うん、体験談って落ちないから、うん、そうね、稲川淳二さんっぽくやってたもんね。はい、おー、そう、そうね。じゃあだから親戚の家に行ったことがあって、うん、そうで、まあなんかこう、ちょっとナンパか泊まらせてもらったんですよ。うん、で、まあ、その部屋に行って、で、まあ、家族と一緒に泊まってたんですけど、その家族がまあ出かけて、まあ、留守番してたんですけど、うん、ふとなんか窓の ところに視線を感じて、まあ、目をやったんですよ、うん、まあ、何もなくて、ああ、うん、なんか気のせいだったのかなと思って、で視線を、まあ、ちょっとテレビがあるところ後ろに戻したんですけど、うんうん、その後ろに戻す間になんか人が体育座りをしているような感じに見えたんですよね、一瞬。うんうんうん、そうで、あれと思ってそこ見てみたら何もなくて、あ、まあ見間違いかなって思ったんですけど、その翌日ぐらいに、うん、親戚の人がなんか最近なんか変な人影見るわねみたいな話をしてたらしくて、うん、なんか最近というか結構その家で頻繁になんかそういうシルエットというかなんか、うん、でその時は全然意識してなかったんだけど、女の子っぽい影が見えるみたいな。で、うん、俺が見たのも女の子が体育座りしてたんですよね。そう、だから、うん、たまたま合致してるっていうわけでもないし、本当にいたのかなみたいなっていう話がありました。その女の子はいかに分かんないってこと？もしかしたらそこで死んでたのか生き霊だったのか分からないけど、うん、でもまあ何人か見てるから本当にもしかしたらいたのかもねっていう、そんな話でした。え、怖い。あ、でも被害加えられたわけじゃない。なんかコメントであげるけど、座敷のわらしさんだといいんじゃなかったっけ？あー、かもしれん。まあ、この子の可能性もあるしな。真ん中にいるな。これね、これね、伏見さんね、遊びに来てくれたのかもしれない、うん、そうそうそう、体育座りしてたら完璧だから。確かに、え、怖い。ちゃんと怖いやつじゃん、実体験だよね。そうそうそう、え、怖い。そういうのが一番怖いよね。生々しいというか。そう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 、だってね、なんか普通会わないしね、こういう風に。そう、なんか見てたやつとかさ、幽霊とかだったらまだ、まあ、見間違いかもしれないけど、いや、会わないね。いや、怖い。ありがとうございました、実体験を、貴重な実体験を、ありがとうございます。まあそんな感じでみんなのね怖い話を募りました。え、かっこ短文 で、ね、難しいと思ったんですけど案外ね、みんなしっかり書いてくれて、でその中から何件か、読みたいと思います。じゃあガックなんか気になったのありますか？あ、じゃあ一つ、じゃあちょジャブ的な感じで、めちゃめちゃ怖いのがあるんで読みますね。ジョブ、はい、どうぞ。ハンドルネーム
F マナーさんかな、 F マナーさんからいただきました、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。最近あったちょっと怖い話オートセーブだと思ってゲームを止めたらセーブされていなかったこと。ああ、これはめちゃめちゃ怖いよ、ゲームやる人からして。これ痛いな、うん、下手したらもう数十時間いかれちゃいますからね。いや、うん、オートセーブの罠ってね、最近今も気づいたんだけど、うんうん、レトロゲーでは当たり前になかったんよ、やっぱ昔はね。そうだね。で、今もあのレトロゲームやる世代ではないから、あのもうオートセーブが完全にある世代からゲームをしてるもんで、こうやっぱこう、ね、レトロなゲームやってるとなるね、うん、あ、セーブいいのかこれみたいな。ただ最近はほらスイッチで出てるから、スイッチってさ、そかそか、なんかとんでもセーブみたいなのあるじゃん巻き戻してできるもんね。あ、どこでもセーブかどこでもセーブがあるから、まあそれも結局セーブだから、うん、あれなんだけど、オートセーブ怖いね。学校ある、そういう経験。最近なんか余裕だと思ってやってみたら敵すげー強くて、なんかあのオートセーブされてないところまで戻っちゃいましたね、なんかゲームオーバーになって。うわー怖いね。そうそうそう、余裕だと思って高く食ったらこうなるなと思って。いや怖いね。あとはオートセーブ戻るじゃなくて、うん、なんかロードやってみたらすげえ前に戻ってたみたいな。やだ、ちゃんとオートロードしとけばよかったみたいな。あとあれね、セーブの上書きね。あー、やるやるやる。セーブの上書きで失敗したやつを上書きしちゃった時のもう絶望感そうそうそう、だから別にセーブしろって言っただろって。でもだって勝手に手が手癖、連打の手癖が手癖がね、一番の敵なんだ。いや本当にめっちゃ怖い話でしたね。いや本当、今もじゃあちょっとジャブ打つわ。あ、見たい、聞きたい、いくよ、ペンネーム、はい、からつぎちゃんさんです。ありがとうございます。ございます。インターホンにもスマホにも慣れていない母親が TikTok を始めました。いやー怖いねー、怖い、何するかわかんねえのが怖い。怖いねー、これリテラシーがないのと、あとはなんか自分の想定しないすげえことやりそうで怖い。これ今一番怖かったね、これ今回霊的な怖さじゃないけどありえそう。怖い言うからな。なんだろう、お母さんってさ、世代によってネットに触れてるお母さんと触れてないお母さんと中途半端に触れてるお母さんいるわけじゃん。あらどれかじゃん絶対。何も知らなかったら、うん、多分 TikTok すらももうやらないと思うんだよ。だから中途半端にインターネットかじってるお母さんだと思うんだよね。一番怖い。そうだから一番怖いタイプのお母さんだと思うんだよね。うん。母親が Facebook やってるんですよ。あ、はい。あの伏見の。あ、なるほど。はい。しょっちゅう喧嘩するらしいからね。え、どういうこと？え、誰 ？DM で ？DM っていうか Facebook で喧嘩売ってきたやつと喧嘩してるらしいんだよね、文面で。え、やばすぎる。え？な、身内なのかどうか知らないから深く触れてないんですけど、俺はそれがめちゃめちゃ怖いっすね。もうだいぶ前からやってるからもう何も言うことはもうないんですけど。やべっすね。そうそうそう、なんで俺はその話一言じゃないんじゃないんですよね。いやでもそういうのあるよね、喧嘩。いや怖いな、親大丈夫かなって思うとき今もあるわ。そうそうそう、あーマジですか。あるあるある。どんなのである。なんか全然怖い話とかと外れちゃうんだけど、あのオーバーウォッチってゲームがあって、うん、そのオーバーウォッチってゲームは結構なんかボイスチャットがあって喧嘩しがちなんだよ、ノラと。で最終的にトロールって言って試合を諦めて人の味方の邪魔をするっていう行為があるんだけど、はいはいはい、お父さんがねそのトロールとめちゃめちゃ喧嘩してるとこをたまたま暇がノラであの当ててお父さんの声が聞こえるっていう最悪な、もう一生誰にも言いたくない黒歴史が生まれましたね。え、それはお父さん知ってるんですか？娘に聞かれたってこと。いや知ってる、言いに行ったもん部屋に。でそのオーバーウォッチってゲームはあれなのよ、人が少ないの、はっきり申しまして。あ、そうなんだ。でももうあの流行りの時期にやってなかったから、うんうん、あのマッチが一緒になるのもうあのねレート帯が上になってけば上になってくほどもう一緒の人とずっとマッチすんの。あーなるほどね。そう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 、だから確率とか全然もうなる。
もう友達もうずっとマッチやっててもカスタムマッチみたいな、あ次味方にいたやつ相手にいるわっていう、身内で戦ってるみたいな、うん、そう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 、まあ、やってる人ならね分かると思うけど、そうなんだよね。お父さんどんな顔してた？それお父さんどんな顔？うん、ああそういうことか、やってるでしょみたいなお父さん一緒にやるかって言ってた。あやるかって言ってたの。お父さん別に何も気にしない。気にしてないの？何も気にしない。すごいな。だから多分お父さんはそう正義だと思ってるから、そう自分の行為が あの喧嘩しないでって、そうそうそう、うん、トロールに。あの文句ではなくてトロールに説教してたからの厄介じじいみたいな、ね、ちょっと厄介じじいみたいになってて試合投げ出すなんておかしいだろ、他の人の迷惑考えろっていう正義の鉄槌下してるわけだから、ね、ダメダメフレンドなるかって最後言ってたからお父さんそれはもうすごいわ、もうおばもちのお父さんだ。そうそうそう、だからお父さんもね飲みながらやっぱゲームしてるとね飲みながらやるの一番ダメなんじゃない？なるんでしょうね。多分一番トロールしてたのお父さんだけど。お父さんが原因でそうなったのに。めっちゃ怖い話だった。お父さんがトロールという一番怖い話でした。一番怖いからね。一番怖いっしょ。じゃあなんかありますか？あ、じゃあ、うん、ガチの怖い話いきましょうか。よろしくお願いします。いきますね、はい、ボーまでいいのかな、ボーマンからいただきました、ありがとうございます。ボーマンさん、はい、それがしかな、ボーマンからいただきました、ありがとうございます、はい、ボーマンだ、はい、ボーマンだ、はい、ボーマンさんありがとうございます。イヤホンで音楽を聴きながら夜道を歩いていたら、突然おいという低い男の人の声がしました。その声はやけに鮮明で、イヤホン越しではなく直接耳元で話しかけられたかのようでした。もちろん聞きなじみのある音楽にそのような声は一切入っていません。驚きとっさに振り返ったのですが、案の定そこには誰もおらず、ただ真っ暗な道が続くのみでした。以上、少しだけ背筋の冷えた話です。怖い。いや、これさ絶対聞こえるはずないんだよ。だって耳元で聞こえるわけないじゃないですか、イヤホンで聞いてるんだから。今のイヤホンあるじゃん、なんかノイズキャンセリングなんちゃらみたいなとかね、 あるね、外の声聞こえないやつとか、うんうん、それとかで聞こえたらもうどうしようもねえな。そっから聞こえてきたってことなのね、ポッツから。ポッツからね、怖いね。いや怖いな、これめちゃめちゃ怖いですね。しかもこれがもし本当に人だったらって思っても怖いからね。本当にイヤホン聞いてて男の人が身元でおいって言ってそのまま逃げたって考えても怖いし、怖い、うん、も怖いですね。殴られそう、そんな変質者が近くにいたぐらい。そうですね、怖いね。変質者なわけだから、うん、これめちゃめちゃリアルだね。ねえ、めっちゃリアルじゃない？怖かった。俺これ一番怖かった話ですね。え、音系、今結構音系のそういうの怖いなって思うこと多いんだよね。なんかやっぱ動画とかやってても、なんかここノイズやばいなとか。今ね、あのお引越しをしたんだけど、1年前に。で、なんか、今の配信ではよく言ってるんだけど、もうね、部屋に怪奇現象がやばすぎて。どういうこと？引っ越し、で1年経つけども、うん、もう防音室の中からはなんか線香の匂いはするし、なんで？そう、線香の匂いはするし、なんかもうほんとにパチパチとか、あと動画撮って聞き直したらもうノイズがプッチプチだったりとか、うん、もうなんかあとねマイクをねこう撫でる音がずっと聞こえてたりとか。そう、いや害悪な例そうなんだよ邪魔すんなよ。でなんかこう線香の匂いとかも、今あの前の住んでた人とかいろいろ考えたりとかしたんだけど、もうそういうあのないのよ、理由は一切なかった。ああもう、うん、1ヶ月間ちゃんと、そうそうそう、ちゃんと調べたけどなかったので、上の人かな、換気扇からかなとかいろいろ考えたんだけど、うんうん、
全然そんなこともなくて、特定結局2ヶ月半あの管理者さんと一緒に協力してもらってやってたんだけど、最終的に耳鼻科も行ったんだよ今。あ、鼻自分の鼻が悪いかもしれないと思う。そうで、お母さんで、あの2ヶ月ぐらい経ってね、その線香匂いする日としない日があるの。あるんだ、うん、でしない日は本当に気にならないんだけど、する日は本当にもう頭痛くなるぐらい、蚊取り線香とかの匂いがきつい感じの、本当仏壇の匂いなの。外からじゃないんだ、いや外じゃない、だって今あれだよ、30窓に防音カーテン2枚してるから絶対じゃあするはずないんだ。ないないない、そう、今もう防音とその自宅環境にはめちゃめちゃお金かけてるから絶対一切なくて、うん、そうで、あの2ヶ月後ぐらいに亡くなってお母さんが来た時に、うん、いや蚊取り線香の匂いめっちゃするって言ってて、あ、まだするんだって思って、うん、でも今その匂いに多分慣れてきちゃってて、あー、そっかそっかそっか、もう馴染んじゃって分かんないんだよね。怖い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 、そう慣れてんのめちゃめちゃ怖い。そうでしょ、最近匂ってないと思ってたらただ慣れてただけだったの。いや怖い怖い怖い、今の言い方めちゃめちゃ怖かったもんね。そう、お母さんが来た時に、お母さんがね定期的にやっぱ来てくれんのよ、一人暮らし危ないから怖いから、うん、とか言ってご飯とか作りにとか作り置きしに来てくれるたびにね、あんたなんなんこの匂い自分がやったわけじゃないけどみたいな、あ、またかみたいな、分かったって言いながらもう説明するのもあれだから、分かったって言うんだけど、まあそういうこともめちゃめちゃ怖い話上手いじゃないですか。いや上手くない、実体験だからこれ慣れてただけなんだよね、がもう完全に落ちよ、本当にね、なんか最近しないなと思ってた、多分今もしてる。お笑い行った方がいいんじゃないですか。あ、でもなんか お笑いね、今あのチラシ見て電話したらあんた7体ついてるよって言われてなんか今なら2体無料、そう今なら2体無料でできるからプラス5000円払えばあと2体いけるらしいからちょっとやってもらおうかなってセールス嘘だ、いやなんか言ってて電話で除霊できるって言ったもんその人別のところお願いしてもいいんじゃないかないやむずい、難しいんだよ探すのって。なお寺とかじゃダメなのかな。あ、なんかでもその大阪の方に住んでた時のそのお寺近く、うん、家の近くにある神社とかお寺と かどっちか分かんないけど、そこの人にも電話したらあの、うん、ずっと言おうと思ってたって言われたから、多分ここで始まったことじゃないんだなって思った。あ、ずっともう言ったんだ、うん、かもね、分からんけど、めっちゃ怖えな。じゃあ7体以上除霊してもらって、いやそうね、もしかしたらただって生きるかなっていう。でも2体除霊してもらうんだったら1体余っちゃうね。1体余ったらどうするんだろう。まあ1体くらいやったらいいから別にそんな感じやった。そうそうそう、ただその配信内でこうなんか落としたりとか別になんか邪魔しなきゃいいから出てこいよって感じだから、うん、つえな、そうコラボしようぜって感じだから、いつか多分殺されると思う。笑い事じゃねえ。そうだからこれを言っとくことによって何かもう爪痕残せるかなっていうネット業界に。じゃあひまわりちゃんが音信不通になったら、そうそうそう、あ、やられたんだ。お前たくねえよ。そうそうそう、いや本当に、うん、怖すぎるんで本当除霊してきてください、ね、いやでもガッくんみたいに見てたらね、またほら感覚違うかもね。あー、匂いだけだもんね、そこにいるっていうね。そう、匂いだけなの。匂いはずっと怖いですね。そうだよ、匂いはずっと感じるんだよ。いや慣れって怖いね。でもね、いや怖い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 、いや本当に線香ってなんだよ、すげえな。いや仏壇と線香と蚊取り線香、うん、匂い、いやーでも蚊取り線香なんでなんだろうな。逆に蚊取り線香やってみては、あ、 なるほど、求めてんのかもしれないそれを、うん、やれっつってもう根気勝負よね。蚊取り線香めちゃめちゃやってちゃんと換気扇も回して、お前これ以上やるんだったらお前マジでもうこの煙で殺すぞぐらいの勢いでやったら、もしかしたら蚊取り線香 VS ってことね。そう、蚊取り線香 VS 線香どっちが強いかっていう、それで呪い殺されるかもしんないから、やっぱ除霊した方がいいと思いますけど。いや、やるか
やるんだ。え、これはちゃんとあれだったか、線香たけよって、あ、ええ、どうしたの。線香たけよってことだった。あ、そのことたいてくれよっていうことだった。可能性はちょっとありますね。仏壇に手を当てろってことだった、これ。可能性ありますね。メッセージ的に。え、怖っ。そう考えたらめちゃめちゃ怖くない？そういうこと。あとはなんかお墓行けみたいな人もあるらしいよね、ものによっては。墓？なんかあの他全然行ってなくてそろそろ来いよっていうのでなんか暗示したりとかあるっていう話は聞いたことあるんだけど。あー、うん、え、そうなの？最近行ってないなら行ってもいいかもしれない、お盆のシーズンだし。え、でも今の周りお墓ないよ。あ、ない？あ、そうなんだ。うん、そう、今先祖とか今の知ってるね、おばあちゃんおじいちゃんひいじいとかもいるからまだ。あ、じゃあ全然、うん、じゃあひいひいひいばあちゃんとかならあるのかな。うん、でもそしたらだってひまわりちゃんに行くのもおかしいもんな、近いわけでもないし。めっちゃ遠いお墓ならあるけど、でもそこに来いって言ってるようにあんまなんかあれなんか別のなんだろうな。ひいひいひいじいちゃんが、ひいひいじいちゃんが、ひいひいじいちゃんがもしかしたら呼んでるのかな。おいでひまわりちゃんっつって。あ、そうなんだ。じゃあ行くか、親に聞いたら分かるかもね、確かに。うんうん、だから選択肢としてはあのお墓に行くか、蚊取り線香をたくか、あの電話相談室でなんか遠隔除霊してもらうか、リモート除霊。ちょっと遠隔除霊するときはちょっとガクに相談するわ、じゃあまた相談する。あのね、そのババって言っちゃった、そのその、あ、すいませんすいません、そのおばさんと話してみてほしいね。うん、話してみてよ。うん、なんか口くるめたら一体ただになるから多分そんな軽い感じなの。うん、軽い感じ。やっぱお寺でいいんじゃないかな。まあ大阪に帰った機会にじゃあ聞いてみますか。まあまあまあ、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。ちなみに、はい、この人形真ん中に置いてるんだけど、うんうん、人形とか持ってる？いや、俺は全然、うん、うん、最近フィギュア買ったぐらいで全然。あ、そうなんだ。普通の人形っぽいのはもうないね。今日ね、あのうちに一体こういう人形があるんよ。うん、本当に？そう、その人形のね写真を見てほしくて、ずっと OBS に取り込もうと思ってたんだけど、はい、もう全然映んなくてダメになったんだけど。映んない？どういうこと？え、もうね、取り込めないの、エラーでずっと。なんで？え、じゃあ映すなってことかな。そう、だから映せなかったんだけど。シャイなの？すげえな。そうなんだよ、今度はねこの人形のねお話もしたいなと思うんだ。取り巻く環境怖すぎないか、すげえな。うん、映らないんだよね。なんかあるよね、そういう話してると怪奇的な。あ、なんかそういうね、うん、うん、描くんだって怖いの好きっぽいから。うんうん、今日たくさん、もうこれがメインコンテンツと言わんばかりの。あ、そんでそのレベルで行くんだそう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 。あ、全然全然、こんな話とは思ってなかったけどね。ウェイト結構そうですね。そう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 、パンチの効いたの来たから、はいはい、いやでも怖いと思ってないからね、自分は。あの今は。あ、そうかそうかそうか、僕らが怖いって思ってるだけでね。あ、そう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 、今は十分ガックンの方が怖かった。いや全然全然そうそうそう、だって今も線香の匂いしとるんでしょ。いや、してないよ、慣れたからね怖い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 いや、してるかしてないかもわからないですね、うん、なるほどね。はい、まあ最近あった怖い話、少しね背筋がゾゾゾとなったんではないでしょうか。だいぶだけどね、はい、僕ら、はい、ということで、普通歌と最近あったちょっと怖い話を皆様から募集させていただきました。皆さんたくさんのご応募ありがとうございました。ありがとうございました。そうべ、戻ってきたよ。晴れます。いやー、明るい空気になってきた。いやー、そうなんです、やっぱ夏だから絶対ね、こういうのをやりたいなと思ってて。うんうん、めちゃめちゃパンチやっぱありましたね、本当に。本当は？いやー、ご飯会、結構ええのよ、うん、ご飯会でひんやりして、そうめんでひんやりして、こういう話でひんやりして、気持ち多分体内温度マイナス2、3度ぐらい下がったと思う消えってなりました。やっぱ夏だからこそのね、ここに風鈴もありますので、かき氷の話もしたし、今日めちゃめちゃ夏だったよ本当に。いやー、そう、風鈴もやっぱいいですね。
いやいいよ本当に。じゃ風鈴は魔除けの効果もあるらしいですからね。え、鳴らしててくださいよチリンチリン。そうなの？え、それってガクンが作ったやつ？ガチなの？俺創作じゃなくて元は魔除けだったはず。あ、そうなの？魔除け、え？そう自然に魔除け飾ってたやん家に。あ、めちゃくちゃいい。平安時代にはもう貴族の皆様が魔除けとして軒先に吊るしておったらしい。え、マジか。鈴の音がね、そう魔除けになるらしい。この間あれか、お母さんが送ってくれた仕送りの中に、仕送りの中に風鈴が入ってたのは伏線だった。お母さんがもう線香の匂いもええよと。本当にポンポンプリンの風鈴でいける？サンリオは強いから出るような。幽霊も好きや。プリン、幽霊もポムの音好きや。ポンポン、嫌いかわかんないけど、ポンポンプリンで除霊っていう、その難しいな、いけるかな。もうちょっと、いやまあ人類の希望が詰まってるから、まあいけるんじゃないですか。負の存在っぽいしね、幽霊もね。いけるいける。まあそうだね、まあサンリオには誰も勝てないしね、うん、そうです。リオさんありがとうございます。うん、じゃあちょっと部屋にね飾らせていただきたいと思います。いや素晴らしいです。はい、ということで1時間半ねがっつりちょっとあのご飯を食べてお話をさせていただいたんですけれども、そろそろごちそうさましたいと思います。あ、いいですね。はい、じゃあかっくん、あ、お願いします。じゃあ いきますよ、はい、皆さんありがとうございました。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。はいはい、いやごちそうさまでした。ごちそうさまでした。来てくれて本当に。ごちそうさまで終わってなかったっけ。あ、全然終わらない。あ、ありがとうございます。ということで皆さん来てくれてありがとうございました。ありがとうございました。はい、以上、がっくんチャンネルのがっくんさんでした。はい、がっくんチャンネルです、よろしくお願いします。楽しかった、めちゃめちゃ。いやなんかね、ひばぐまごはんほんとダラダラして雑談する感じだから、そのままを持っていきたかったんだけど、もうまさしく普通に脱線したりとか、このゆるい雰囲気でやりたかったから、すっごいもう100点満点の今が満足する感じのご飯会でした。ほんとがっくん来てくれてありがとう。いやこちらこそめちゃめちゃ楽しかった。ピースありがとう。あ、ピースありがとうございます。いやーほんとね、この隣にあるカルピスもね、企画としていつだったっけ、もう日にち決まってたよね。日にちはまだなのかな。あ、まだか。まあ近々あるんじゃないかな。28の20時ですね、はい、あ、28の20時にね、またひなとがっくんがねカルピスでお世話になりますので、はい、ぜひぜひそちらの方もご覧ください。はい、お願いいたします。はい、それでは配信見てくれてありがとう。ありがとう。また次のご飯会で会いましょう。カルピスでも会いましょう。会いましょう。バイバーイ。バイバーイ。途中で終わっちゃった。あ、ちょっと。お疲れ様で。怪奇現象じゃないよね、大丈夫だよね。やばいやばいやばい。大丈夫だっけ。